血も止まったしな。大丈夫だ。死にやしねえ。あなたが。はあ、徳永修介だ。不思議なご縁で。あんたの名は鹿島由紀、人呼んで白雪姫。あんたは私の家で必死になって何かを探していた。あんたが欲しがっていたものは政府にとっては好ましくない極秘書類。そしておそらくは私の命だ。お願い見て。ペスト。それもただのペストじゃねえ。注射で洗えてる。悪いけど俺はお前に何にもしてやることできないな。いいえ、あなたにはできます。あなただけがあの人を救えるのです。なんで？じゃあ白雪を警察に突き出せってのか。ここは奥海を何百里離れて遠き満州の長い夕日に照らされて今日は野連れの石の下。鮫ヶ橋住人には金13万米800以上お支払いなき場合には諸君の首を差し押さえる。よろしく選ぶだ諸君。死んでいた朝に弔いの雪が降る。はぐれ犬の遠吠え下駄の音きし